今回ご紹介するのはフェラーリ F12 ベルリネッタです。外装色は印象的なロッソマラネロで情熱的な赤が目を引きます。内装には温かみのある黒色の色合いが採用されており、高級感と居心地の良さが感じられます。また LED 付きカーボンファイバードライバーゾーンが備えられており、視覚的な魅力とドライビングの楽しさを両立させています。外装オプションには20インチの単造ホイールが含まれており、そのデザインと強度が車のパフォーマンスを引き立てます。さらにフロントサスペンションリフターが装備されているため、さまざまな道路状況に柔軟に対応できます。この F12 ベルリネッタはスーパーカーとしての誇りを持ちながらも実用性をも兼ね備えた1台です。